ドアホンコネクト初期設定ガイド。ドアホン親機と無線 LAN ルーターを有線接続する場合、1ネットワークの接続方法。アプリをご利用いただく前に必要な機器などを確認しましょう。ドアホンコネクトアプリをダウンロードしてください。インターネット環境が必要です。 1-1 ドアホン親機と無線 LAN ルーターの接続。無線 LAN ルーターとドアホン親機を LAN ケーブルで接続します。トップメニューの右上に有線 LAN マークが表示されます。 1-2 ドアホン親機とスマートフォンの接続。ドアホン親機と接続している無線 LAN ルーターと接続し、スマホが Wi-Fi に接続されているかを確認します。ドアホン親機のトップメニューから設定・情報、設定を変更。画面右下の下三角、接続機器の登録・現設、登録、スマートフォンをタップします。無線ルーターを使用する場合の無線ありをタップします。この画面が表示されたらドアホン親機の操作を待機します。ドアホンコネクトを起動します。スキップをタップします。使用許諾契約・利用規約をご確認いただき、同意するをタップします。プライバシーポリシーをご確認いただき、 OK をタップします。ポップアップが表示されたら、すべて許可してください。宅外から接続する場合の中期が表示されますので、同意するをタップします。スタートをタップします。お客様へのお願いが表示されますので、ご確認いただき、同意するをタップします。表示されているネットワーク名を確認したら、次へをタップします。このスマホ、タブレットを追加をタップすると、スマホとドアホン親機が接続されます。この画面が表示されたら、スマホの操作を待機します。ドアホン親機の登録をタップします。了解をタップすれば、ドアホン親機の設定は完了です。スマホに戻って、ドアホン親機のログインパスワードを作成します。OK をタップします。ログインパスワードを入力して、OK をタップします。スマホの名前を入力して、OK をタップします。電気錠に関する注意事項をご確認いただき、利用するまたは利用しないをタップします。最後に設定が完了しましたと表示されたら、 OK をタップします。以上でネットワークの接続は完了です。 2. 安心アラート機能の設定。安心アラートは、お住まいの地域などを設定していただくと、災害情報、避難情報、交通情報といったさまざまな情報が配信されます。安心アラートの利用設定を行います。ドアホン親機のトップメニューから、安心アラートをタップします。次へをタップします。安心アラート利用規約が表示されますので、ご確認いただき、同意するをタップします。地域設定をすると、設定した地域の避難情報等の
安心アラートが通知されます。1、地域設定下の未設定をタップします。お住まいの郵便番号を入力してください。次へをタップします。地域を選択してタップしてください。特定の河川の氾濫情報や火山の噴火情報、鉄道の運転情報などを知りたい場合は2から4の項目を設定します。以上で安心アラート機能の設定は完了です。3、音声プッシュ通知の設定。このサービスを使うとゴミの日やお天気などの生活情報をお知らせします。また音声プッシュ通知に対応した家電から通知される動作状況やアドバイスなどをドアホン・おやきがお知らせしてくれます。ドアホンコネクトを起動します。ホーム画面のメニューをタップします。音声プッシュ通知をタップします。マイ家電登録を行います。次へをタップします。クラブパナソニックにログインします。ログイン ID、 パスワードを入力してログインするをタップします。商品登録画面が表示されたら登録するをタップします。登録が完了しましたと表示されますので OK をタップします。音声プッシュ通知を使うをタップします。音声プッシュ通知の利用規約が表示されますのでご確認いただき、利用規約に同意するにチェックを入れて利用するをタップします。音声プッシュ通知の初期設定画面が表示されます。通知したい項目をオンにして次へをタップします。天気情報をオンにした場合、天気情報の設定画面が表示されます。天気情報取得のため、お住まいの都道府県、市区町村を選択してタップしてください。天気情報をお知らせする時間を入力して、お知らせする曜日をチェックして、次へをタップします。声の選択にチェックを入れて、家電の選択のテレビドアホンをオンにして、次へをタップします。以上で音声プッシュ通知の設定は完了です。VLSWE710 SVE710 シリーズをご使用の場合、これでドアホンの初期設定は完了です。VLSWE750 シリーズをご使用で、ドアホン・おやきをiSEGのモニターとして利用したい場合は、4にお進みください。4、ドアホン・おやきとiSEGの接続。iSEGをドアホン・おやきと同じネットワークに接続します。ドアホン・おやきのトップメニューから、設定・情報・設定を変更、接続機器の設定、画面右下の下三角を3回、iSEGの接続をタップします。するをタップします。ドアホン・おやきのトップメニューにiSEGのタッチボタンが表示されますのでタップします。機器のユーザー名とパスワードを入力します。ユーザー名はアルファベットで AISEG と入力。パスワードはiSEG本体裏面に記載の機器コードをハイフンを除いて入力してください。OK をタップします。ドアホン・おやきのトップメニューからiSEGをタップすると、iSEG 画面が表示されます。これで v
VLSWE750 シリーズの初期設定は完了です。Panasonic